日本は明治以降急速に世界との結びつきを強めてきました。文明が瞬く間に押し寄せ、日本を近代国家に向け突き動かします。激しく変化する世界のパワーバランス、グローバル化の波に現れる国際経済、歴史の激流の中、日本はどこに向かい、私たちはどう生きたらいいのでしょうか。日本が世界にデビューして150年、この150年をグローバルに見つめ直すプロジェクトジャパンが始まります。こんばんは、アナウンサーの磯野ゆう子です。今夜は今月から3年にわたって放送する大型企画プロジェクトジャパンについてお伝えします。日本はこれからの3年間で大きな歴史の節目を迎えます。今年2009年は横浜が開港して150年。今から150年前の1859年、日本がいわば世界にデビューした年です。来年2010年は韓国併合から100年の年です。再来年の2011年は太平洋戦争開戦から70年。そしてサンフランシスコ講和条約から60年になります。この150年、どのような150年だったのでしょうか。4日に放送するプロジェクトジャパンプロローグからご覧ください。開国以来、日本は外圧と国益の狭間で戦争に次ぐ戦争を繰り返し、国家の在り方を決めてきました。プロローグのテーマは3年間のプロジェクト全体に関わる戦争と平和の150年。その歴史と現在を五十嵐公俊解説委員の案内で検証します。世界が築こうとしてきた平和への長い道のり、武力を素手で抑えようとした日本人がいます。法の力で戦争をなくそうとした裁判官の理想とは何か。平和を求める国際法は戦後の日本に流れ込みます。焼け跡から生まれた憲法第9条。The Japanese people will forever and now war. No war forever. No war. And no support war. 戦後の冷戦が生み出した日米安保体制。I can say as a personal matter, I find Article 9 an impediment to alliance cooperation. 世界は今、平和のために何を求めているのか、日本の役割は何か。プロジェクトでは世界51の国と地域で5万3000人を超える人に国際アンケートを行いました。世界の最前線で活躍する方々にも、それぞれの視点から捉えた戦争と平和の問題について聞きました。グローバルな広がりを持った提言の数々をご紹介します。プロローグ戦争と平和の150年、4月4日夜7時半から2時間14分ニュースを挟み2部構成で放送します。この150年を見つめ直すときに、私たちは一つの視点を大切にします。それはグローバルに歴史を見つめるという視点です。さまざまな歴史の局面で日本を世界の人々がどう捉えていたのかを明らかにしていきます。 NHK スペシャルプロジェクトジャパンは今年度ジャパンデビューと題し、4本シリーズでお伝えします。ナレーションを担当するのは浜中アナウンサーと私、磯野です。今から150年前、西暦1859年、
横浜開港。この年海外との自由貿易が始まり、日本は世界の荒海に乗り出していきます。近代国家を目指したジャパン、この国を世界はどう見ていたのか。グローバルな視点で開港から1945年敗戦までの日本の実像に迫ります。 NHK スペシャルジャパンデビュー、第1回のテーマはアジアです。日本列島の南西に位置する台湾、日清戦争に勝利した日本は半世紀にわたり台湾を統治しました。近代日本最初の植民地です。西洋列強を目指し世界の一等国になろうとした日本、台湾の統治はその命運を握っていました。首相伊藤博文の言葉です。台湾の統治に失敗すれば日の丸の御旗の光が失墜する。そんな日本の台湾統治を西洋列強は詳細に観察していました。全くの未経験者に台湾が統治され極めて残念だ。1937年日中戦争が勃発、以後台湾は日本のアジア進出の拠点となってゆきます。2万6000冊に及ぶ台湾総督府文書、日本の台湾統治の実態を解き明かす貴重な資料です。さらに近年発見されたフィルムには、公民化政策によって日本精神が叩き込まれていく台湾人の姿が映し出されていました。太平洋戦争ではおよそ21万の台湾人を日本軍に入隊させました。当時の大日本帝国軍に生き残った兵隊なんです一番印象的だったことがですね、台北市の公園に行った時なんですけれども、こうご年配の方たちが私たちが取材してるとふーっとこう集まってきて、流暢な日本語でこう話しかけてくると、日本時代懐かしいですねなんてこともずっとおっしゃってるんですけども、こうふとした拍子に、本当に唐突にというふうに言ってもいいと思うんですけども、日本統治時代の日本の支配に対する批判をね、ふーっとこう、ちょっとバカにしてるんだ日本は。命かかって国のために尽くしたんだよ。それは本当にね、驚くような変わりぶりで、僕らも本当にそれは何だろうなってずっと考えてきたことですね。でその番組ご覧いただく方にも、ぜひそのあたりをね一緒に見て考えていただけたらなっていうふうに思うんですけども、日本はこれからアジアの人々とどう向き合っていけばよいのか。シリーズジャパンデビュー第1回アジアの一等国、放送は4月5日日曜夜9時です。プロジェクトジャパンは歴史をグローバルな視点で見つめることを大切にしますが、映像化する際にはコンピューターグラフィックスで分かりやすく伝えることを心がけます。だいぶ椅子かかってきてます。これはナビゲーションシステムといって、今回の番組のために、開発したものです。150年間の時代の中でですね、さまざまな年代さまざまな場所で起こった出来事を地図と年表と、画像、これを一つのインターフェースに収めてですね、時間と空間を超えていろいろな事象を説明できるように考えました。オムニバス CD の人気シリーズイマージュ、第一線で活躍するアーティストたちがプロジェクトジャパンの壮大なテーマを奏でます。
NHK スペシャルプロジェクトジャパン、5月以降のテーマは天皇と憲法、貿易、軍事です。第2回は天皇と憲法がテーマです。150年前、世界にデビューした日本は近代国家としての骨組みである議会や内閣、そして天皇の位置づけを憲法に定めました。その大日本帝国憲法の制定時の資料が世界のさまざまな国に残されていました。そして憲法起草の中心人物だった井上小足が残した6000点にも及ぶ資料、これら膨大な資料を日本や世界の論客によって紐解きながら、大日本帝国憲法による国家体制がどのように、そしてなぜ崩壊していったのかを検証します。続く第3回のテーマは日本経済の基礎となった貿易です。今進んでいる金融危機の中でですね、日本の経済はその海外への輸出が滞ってしまうと、たちまちダメになってしまうということを、ひしひしと日々実感されているわけですけども、こういう経済の仕組みになったのは昨日や今日のことではなくて、横浜を開港して世界と自由貿易を始めた150年前にも始まっていましたですね。自由貿易により国内の金銀が流出、日本は経済危機に陥ります。国を立て直す鍵は海外との貿易でした。総合商社という、世界に当時類のないですねビジネススタイルを作り出して、それでアメリカ、イギリスなどをこう猛追していったんですけども、それが世界恐慌でどんどん世界から締め出されて大変戦争の道を歩んでしまうという過去がありました。取材ではですね、その商社マンがたどった極寒の地から、灼熱の熱帯までですね、足跡をたどったんですけども、そこからこの開国からですね3度目の経済危機の中で、少なくとも再びですね太平洋戦争に行ったような過程をたどらないためにはですね、どうやって行ったらいいのかと考えてみたいと思ってます。第4回のテーマは軍事、富国強兵を目指しながら世界のパワーバランスの中で次第に孤立していく日本の姿を描きます。これからプロジェクトジャパンでは150年の歴史をグローバルに見つめて未来へのヒントを探ります。いわば未来へのプレイバックです。このほかプロジェクトジャパンでは様々な関連番組を予定しています。 ETV 特集では、今月から10回シリーズで日本と朝鮮半島2000年をお送りします。古代から海を越えて密接に結びついていた日本と朝鮮半島、仏教伝来、朝鮮通信史など知られざる交流を描きます。また世界と出会った日本人というミニ番組も放送します。近代日本を作った先人たちの物語です。 NHK スペシャルと並ぶプロジェクトジャパンのもう一つの柱はスペシャルドラマ坂の上の雲です。日本紳士は弱きを助け強きをくじく。よう来た。作家司馬遼太郎が10年という歳月をかけて表した小説を映像化。明治という時代に立ち向かった若者たちの物語を豪華な俳優陣と壮大なスケールで描いていきます。スペシャルドラマ坂の上の雲は明日のこの時間にたっぷりご紹介します。いよいよ始まるプロジェクトジャパン、どうぞご期待ください。